なんか耳ついて、スパイダーマンの耳がついてる。到着。やばい。ビル、ビルだらけです。ドーハは。暑っ。日差しえぐい。これめっちゃ日焼けするわ。買い物行きまーす。デカめのスーパーにやってまいりました。何買おうかなって感じだけど、買うもん決まってない。それ買おう。どうせ食わんて。いいじゃん、買いたい。これ中華、中華、中華、中華弁当、弁当、お弁当の寿司。寿司でもサーモン欲しいやな。サーモン欲しいやな。ビーツじゃん。ビーツムース。あ、マグロもある。マグロ色悪い。食えないな、これは。多分ない。怖いわ。あ、よし、よし、ファミリー、マイファミリー、セン。全部マイファミリー。31のチョコ、何やっけこれ。チョコミント、ミントチョコレートチップ食べます。なんか耳ついて、スパイダーマンの耳がついてる。確かにサッカーこれこの暑さでやったんだね。だからずれた。あ、だから敷きずれた。450度は無理だ。ピッチで冷房効くんだ。これどっち？まっすぐ？はい。これ渡れません。これ。疲れます。来てます。来てます。手上げましょう。最初の朝食です。初日のなんとなく何キロ？あ、分かってない。待って、あと 3.4、うん、朝も昼もやった。今から走ります。2日目の調整練習が終わりました。あと400ぐらいなんで、結構順調に来てると思います。まあ食べながら落とせるかなっていう感じですね。で、今回の ID が来ました。これですね、 ID。 せっ
界ランクは9位と9位なんですけど、まあ、出ない選手が、8人までシードで出ない選手がいるので、上1人いるので第8シードには入りました。ここからあとは明日調整練習1回して計量まで、計量は4時なんですよ、今回4時っていうので結構リカバリできると思うんですけど、次の日のその 5% の体重増え 5% までしか増やせないので、そういうところも考えてやっていかないとないけないというところです。まあ明日はね、多分喋ってる余裕ないかもしれないし、まあでも今回、結構取れてると思うんで、いろんなところで最後まで、取っていこうと思います。まあ、とにかく今日の夜ぐらいからかな、やっぱ最後水分取れないのが一番きついんで、まあ、そこだけ、乗り越えて至福の食事の時間を楽しみたいと思います。とりあえずあと1日最後まで気を抜かずに頑張ります。計量1日前の朝ごはんです。オレンジジュースとオートミールに蜂蜜入れたやつとゆで卵です。あんま食べれないかな、これからは。朝食を楽しみます。No, you have to choose one set, okay? Yes. Not two sets. Yes, yes, set. Yes. さっきあれでしょ、ひぐみとかがさ、ハビービーさ、体重が60キロに落ちたので今から計量です。持っていくものはリカバリーのプロテインとあとポカリです。 OS1 はもうだいぶ飲んだんで、今回肌ツヤいいし、いい感じに減量できたと思います。食事の芯まで、取りません。食事の時取ります。リカバリーのお時間です。嬉しい。なんだこれ、砂糖。栄養士さんが作ってくれましたよ。とりあえずまずね、うまっ。ちょっとおにぎり1個食べよう。うめえ。うんうん。ああ、これ僕が
ちなみに食べてる、いつも。見えるかな。あー、ちょっと見えないかも。ミルクがゆ、牛乳のおかゆです。牛乳がゆ、なんかこれ試合前、原価継ぎみたい。いつもこれ熱い熱い熱い、たぶん熱い、ね、いきます。うん、喉が一番乾くわ。うまい。うん、もうちょっとこっちでどうか。急いで食べたらね、ちょっとお腹がいっぱいなので、とりあえず今はこれとおにぎり、あ、ミルクがゆだけかな、食べて。また今ね、4時なんで、食べてちょっと一回休憩してって感じします。はい、お疲れ様です。試合が終わりました。結果は5位ということで、全然自分の柔道ができずに終わってしまいました。まあ敗因はいろいろあるんですけど、なんか一日を通して自分らしくなかったなっていう試合でしたね。うん、いつもだったらもうちょっと足技とか出して試合自体動かしていけるんですけど、全然足技も出てなかったし、リスクのある技ばっかりかけたなっていうところです。まあでもこれで終わったわけじゃないんで、まあとりあえず次に向けてまた頑張っていきたいと思いますし、まあ負けることもあるんだなと自分でも思います。ちょっと体ボロボロなので一度ゆっくり休んで、はい、あとはまだ選手が残ってるので応援を頑張りたいと思います。皆さん応援ありがとうございました。